デンジ、お前も好きだったろ。何のつもりだてめえ。知り合いか？銃の悪魔はてめえの心臓が欲しいんだとよ。早川亜希、私の口にとんでもないものを入れてきたね。人でも悪魔でもない。ああ、姫の先輩の血を止めてろ。さあ、君のもん作りやがって。数をとどめをさせ。ゼロ。ひとまず姫の先輩の治療を。呪いの悪魔、その持っている釘を何回か刺したら死ぬみたいな感じか。あんたいい動きだったね。どこから来た？そいつの仲間か？